こうしてみると壮観だね。メジャーな人たちばかりだ。リスト出しってことだったから、言うだけならただだもん。お二人のご意見をもとに整理しました。すごいね。去年 CM ソング大賞取った人からロックの大御所に演歌の先生まで。本当に頼めるの？交渉はこれからですが、なるべくお二人の希望に応えたいと思っています。ありがとう、頼もしいよ翼。あれ、この人。ん？あ？ん？熱烈ラブコール、紛れ込むドキドキ感、弾むような声に夢中で、シークレットシークレット見つめ合う。輝きが引き寄せるのさ。同じ現場に立って晴天なんてほんのわずかで、恋の写真撮影、興味ないふりも限界、ワンタップで全世界創作。もう待ってない、熱烈ラブコール。になっております。私、ガンダーラミュージック B プロジェクト A&R のスミソラと申します。ああ、どうもお世話になっております。メールを送らせていただいたのですが、御社所属の桜田春樹さんにご依頼したいことがありまして。ああ、それでしたら多分メディア部の管轄になると思うので、今から言う番号にかけてください。わかりました。はい、ミセスプロダクションメディア部です。お世話になっております。実は桜田春樹さんに作曲のご依頼を。桜田に関しましては専属の部署がありますので、そちらに問い合わせをお願いできますでしょうか。番号は。はい。お聞きいただいたのはミセスピーポーの紡ぎでした。作詞作曲は桜田春樹さん。僕らも桜田さんの曲本当に好きだよね。今日は他にも俺たちのお気に入りの曲をたくさん紹介していきたいと思います。僕、ミセスピーポー結成前の旗手さんと作ってた楽曲も大好き。うん、あれは伝説だったよね。はいはい、ではそちらの部署に改めてメールを送らせていただきます。失礼します。お疲れちゃん。 お疲れ様です。なんかスミソラちゃん今日ずっと電話してたね。はい、なかなか担当の方までたどり着かなくて。はーん、ビッグネームならではって感じ。ま、頑張って。すごいじゃん、桜田春樹さんから楽曲提供を受けるんだって。スミソラから聞いた。まだ決まってないよ、交渉中。いいな、僕も桜田さんの曲歌いたい。トゥーンク、夢のような話ですよね。だってファンだったアーティストに曲をいただけるなんて話もんですよ。これ以上ない最高のコラボレーションです。そうなると嬉しいな。早くハニガのみんなにも報告したいよ。情報解禁はいつなんだ。どうなんだろう、
順調にいけば次のサウンドステーションあたりとか。そっか、それまでは僕たちも口を滑らせないようにしないと。いやー、さすがにそんなヘマしないっしょ。光が一番心配だけどな。え？それでは B プロの新曲4連続リリースの成功を祈願し乾杯といきましょう。トップバッターの北これには頑張っていただかないとですね。桜田さんの楽曲提供も近年では珍しいですし。え、そうなの？そういえば最近はあまり聞かないかも。だからこそ今回は超激レア、ガチャで言うと SSR プラス並みなんです。もっと例えるならマメリン41話でサプライズゲストとして登場した。はいはいはい、じゃあとりあえず乾杯。乾杯。ちょっと楽しみだね、龍二。おはようございます。おはようございます。どうも。すみません、お待たせしてしまって。 N テレビへお願いします。なんかめっちゃ忙しそうですね。すみません、なかなかアーティストさんに連絡がつかなくて。別に俺たちだけでも大丈夫ですよ。いえ、今日は初めてのテレビ出演ですから、私もしっかり。はい、スミソラです。はい、先ほど桜田さんへのご依頼メールをさせていただきました。え、スケジュール担当マネージャーじゃないとわからない。あ、ではどちらに。はいはい、それは昨日もお伝えを。たらい回しってとこか。ひえ、大変そう。ウルトラズのお二人でした。ありがとうございました。皆さん、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。はい、オッケーです。チェック入ります。すみません、ちょっと失礼します。あ、はい。お世話になっております、スミソラです。はい、先ほどメールした件について。え、違う。こちらスケジュール担当といいましても、ツアーの担当でして、ご依頼の件につきましては楽曲担当の方にお願いします。すみません、至急ご連絡を取りたいのですが。それがちょっと今バタバタしてて、折り返しご連絡差し上げるよう伝えておきます。わかりました、お願いいたします。翼ちゃんってさ、めっちゃカイカイしてるって感じだよね。海外し、それそれ、けなげっていうかさ、面倒見いいよね。ガンダーラミュージックのスミソラです。ああ、その件でしたら伺ってます。ただ桜田の楽曲についてはチーフマネージャーが窓口になるので、そちらを通していただかないと。チーフですか？ええ、お手間を取らせて申し訳ありません。分かるものに確認しますので少々お待ちを。あの、それなら私から。あの、大変お待たせしました。いや、なかなか捕まらなくてですね。大丈夫です。それで直接連絡 OK ってことになったんで、事務局の方で連絡先を聞いてくださいってことでした。事務局って、一番最初に。わかりました。桜田さんのことまだ言わない方がいい？はい、楽曲提供についてはまだ確認中で。すみません。翼、大丈夫？何か困ってることがあるなら。いえ、大丈夫ですよ。北これさん、スタンバイお願いします。はい、頑張ってください。うん、行ってくるね。
翼は無理をしすぎないように。はい、大丈夫です。 CM120 秒です。よろしくお願いします。よろしく。そういえばこの間キタコレのラジオ聞いたよ。本当ですか？ありがとうございます。二人とも桜田春樹さんのファンなんだね。はい、とても尊敬しています。桜田さんといえば、坪倉さんが前に桜田さんに楽曲提供してもらった曲ヒットしてましたよね。そうですね、結構昔ですけど。あれは名曲でしたよね。キタコレの新曲も作ってもらっちゃえば。そろそろ CM 開けそうですね。あ、本当だ。 CM 開くまで10秒前、8、7、6、5。そういえばその子たちの事務所から楽曲提供のオファーが来ているようです。お疲れ様でした。お疲れ様。久しぶりに生で坪倉さんの歌声が聞けて嬉しかったです。いやいや、天下のキタコレさんには及ばないでしょ。とんでもないです。やっぱり大先輩のパフォーマンスはとても勉強になります。ああ、またまた。そんなお世辞言っても何も出ないよ。そんな大先輩にちょっと聞きたいことがあるんですけど。お、なになに、俺で役に立つかな。桜田さんの曲についてなんですが。ん？さっき話してたように、僕ら二人とも桜田さんのファンなので、いつか楽曲提供してもらいたいなと思ってて。もし夢が叶った時のため、参考になるお話を聞かせていただきたくて。ああ、そういうこと？俺から言えることなんて何もないよ。ん？どう頑張って歌っても、どんなに努力したとしても、結局誰も桜田にはなれないから。ファンからすりゃ桜田の曲は桜田が歌ってこそだろう。俺が歌ったところで、なんでお前が歌うんだってな。カラオケで歌うのとはまた訳が違うわけよ。まあでも天下のアイドルさんが歌えば状況も変わるかもな。頑張って。はい。北方さん、龍二くん。翼。たった今連絡があったんです。桜田さん、楽曲提供 OK 出ました。ありがとう、翼。はい。とも。うん。はい、楽曲のファイル便、確かに受け取りました。レコーディングに桜田さんも立ち会っていただけるそうで、キタコレの二人も喜びます。はい、もちろんスケジュールは桜田さんに合わせて調整いたします。本当にこの度はありがとうございます。え、桜田さんから条件？へえ、旗手安虎、めちゃめちゃ有名どころじゃない。ええ、ギタリストのご指名が桜田さんから直接ありまして。いやー、若い子はあんま知らないかもだけどさ、桜田と旗手って一時期だけ組んでた時があったんだよね。ミセス結成前ですよね。そうそうそう。けどさ、スミソラちゃん、今旗手安虎って活動拠点日本じゃなくない？どちらに？ロサンゼルス。たくさんニュースになってるよ。王子とリュウジン来てないの？どんな曲なのか感想聞けると思ったのに。仕事以外はずっとスタジオにこもってるみたいだな。もしかして特訓中ってやつ？なんたって憧れの人とのコラボですからね。頑張っているんでしょう。それならいいんだが。ねえねえみんな、ちょっとこれ見て。ん？あ、これは。
気にしないっていうのは難しいかな。大丈夫、慣れてるから。でもやっぱりいい気持ちはしないよね。だって僕たちはただ憧れて尊敬している人に書いてもらった曲を歌いたいだけなのに。僕らは桜田さんになろうなんて思ってない。そうだね。翼から桜田さんのデモ音源が届いた。お、え？一緒に聴こう。うん。Calling about Calling about This is Tsubasa from Gandhara Music. I'm calling about。 よし。やっぱり大好きだな、桜田さんの曲。うん。この最高の楽曲を世界中の誰よりも早く俺たちが聴いて歌うんだ。桜田さんみたいに歌えるかな。リュウジ。お、何？俺たちは来たこれ、桜田さんじゃない。うん。桜田さんのファンや世間の意見も否定はしない。だけど俺たちにも応援してくれる人がいる。俺たちを好きでいてくれる人が。俺たちも桜田春樹さんと同じプロのアーティストだ。そうだね、友の言う通りだ。聞いた人がそれぞれに受け取り方がある、いろんな愛され方をする楽曲にしたい。僕は今聞いてそう感じた。この大好きな歌を大好きな人たちにちゃんと届けたい。うん、届けよう。頑張ろう、リュウジ。うん。お、オーケー、オーケー、ありがとうございます。え、スリーイヤーズレイター、スリーって3年？それって3年待たないと旗手さんから音源はいただけないってことですか？3年後か。今全米横断ツアーや新曲の準備などでどう頑張ってもそれくらいになると。困ったね、ファンも会社もそこまで待ってはくれない。私もう一度相談してみます。諦めるのはまだ早いですよね。お、強くなったな。いよいよだね。うん、さあ行こうか。お、翼？北門さん、リュウジ君。どうしたの？この世の終わりみたいな顔しちゃって。ごめんなさい。ギターの音源を揃えることができませんでした。今日のレコーディングも無駄になってしまうかもしれません。本当に本当にごめんなさい。聞いていたよ、アツシさんから。翼、すごく頑張ってくれたんだよね。ありがとう。でも行こう。僕たちも今日のために完璧に準備してきたんだから。俺たちはこの歌でみんなを笑顔にしたいと思ってる。だから翼も笑って。はい。おはようございます。よろしくお願いします。おはようございます。よろしくお願いします。この度はギターの音源が用意できず申し訳ありませんでした。こちらこそすまなかったね。桜田さん、うちのチーフが無理を言ったようで
ギターは旗手さんがいいなとおっしゃったのは桜田さんです。これロサンゼルスから。ロサンゼルスってまさか旗手さんのギター音源？うん。ありがとうございます。俺もファンになったんだ、君たち二人の。君たちの歌にはどうしてもあいつのギターが欲しいと思ったからね。ありがとうございます。精一杯歌わせていただきます。キタコレに楽曲提供していただいたこと絶対に後悔させません。ああ、一緒に最高の楽曲に仕上げよう。はい。それじゃあリリースを楽しみにしてるよ。はい。スミソラさんもありがとう。え？君なしではこの曲は生まれなかった。ありがとうございました。一マス終わった。翼、この後のスケジュールは？お二人は何もありません。レコーディングでお疲れでしょうし、帰ってゆっくり休んでく。じゃあちょっと遊ぼうよ。翼、一緒にカラオケ行こう。え、ユージ、ナイスアイディア。今喉のコンディション最高だから。ほら翼、早く早く。ちょっと待ってください、お二人は体のケアを。トモ、ミセスの曲入れる？いいかもね。待ってください。いいからいいから。高田さん、リュウジ君、早く。楽しみだな。強く吐き出した息は朝もやに溶けて動き出す街の呼吸。弱音押し込んだカバン、心に一つ抱いて、今しかないそんなこと考えてうつむいた。どうせならテンポ上げて、足音スタンカートで、心が跳ね出したら初めて奇跡の